あるあるなんですけどね。そうなのでちょっと15分で終わりたいと思います。ごめんね。あ、なにこれ、なにこれ、かわいい。ひな祭り、エグルスさんありがとう、ありがとうございます。ひな祭りだ。おひなさま。マツケンさんありがとう。え、明日からさ、明日から3月ですね。そうだ、明日から3月です。最近帰ってきてちょっとなんかお腹空いてたからちょっとだけ食べて今に至ります。え、明日からもう3月ってやばくない？信じられないんですけど。寝てないよ、さっき帰ってきた。おひなさまにしてよ。え、今日は暖かかったね、確かに、確かに。人生あっという間、それな。早くない？もう3月になるんですか？マジで早い。まいかちゃん可愛かった。まいかちゃん見れなかったのよ、私たち。ちょうどね、ずっとね、ちょっとお仕事してて、全員で一緒にいたんですけど、全員一緒にいて、全員だからリアルタイムで見れなくて、そうだから、とりあえず次のなんかその携帯触れるタイミングがなんか夜の8時からだったですよね。だから8時を過ぎるんじゃないかっていう風になったんですよね、なんか近くにいたメンバーで。でそう、なんかマイカと渚と花と私がその時近くにいて、そう全員まあ同じ場所には、大体の同じ場所にはあのいたんですけど、次携帯触れるタイミングが8時にしか、8時前になくないみたいななって、確かにってなって、そう凪が言ってたんかな、分かんないけど、まあそうなって確かにってなって、じゃあ先にツイートしとこうってなって、その時4人でねツイートしてた。だから隣にマイカがいるっていうことを私は打っただけで。そうで、絶対さ、今さ私たち全員がここがさ、おった4人がさツイートしてるからさ、絶対一緒にいるって分かるよねって言ってて、そうそう、それでみんなでバーってツイートして、そうで次携帯見れたのが結局8時過ぎてて、でまたでもすぐ携帯見れなくなっちゃったりしたから、そうだからちょっとね、全員でリアタイできなくて、みんなでいつもだったらそう何もね、みんながお家にいたりしたらあんまり二人じゃない、全員一緒に今日はいて、そうなんですけど、本当だったらあのみんな家からバーってねツイートしたかったんですけど、ちょっとそれができなかったから、でもね、みんながしっかり私たちの分もたくさんツイートしてくれてたから、だるま、コンペイト、コンペイトかな、ひな祭りだからか、ありがとう。いっぱいトレンド入りしてた、さすがです。さすがです。まあありがとうございます、実寸ありがとうございます。そうだから見えなかったよ、リアルタイムで見たかった。さっきマイカとマイカちゃんがトレンド入ってたで、確かになんかマイカのファンの方って、マイカのファンの方だけじゃないけど、イコラブのファンの方ってマイカのことマイカちゃんって漢字で結構マイカちゃんってツイートするのかな、ひらがなかな、どっちなんだろう。私はいつも適当、特になんかそうメンバーのことを漢字で書くときとひらがなで書くときがあって、あんまりなんか特に気にしてないんですけど、マイカは漢字が多いかもね、なんかマイカちゃんって、しかもなんかマイカじゃなくてマイカちゃんが多い気がする。だからいつもなんかマイカちゃんでトレンド入りしそう。よりさんショックで冬眠するそうです。あ、じゃあよりさん明日来ないんですかね。冬
冬眠するんですか、明日来てくれないんですか、明日も朝からですよあなた明日も皆さん朝からですよ。アナのインスタのストーリー通知今来た、なんでストーリー載せました今日、あストーリー載せたというかインスタ載せました。最近プロスピアンナさんの影響でまた始めました、嬉しい嬉しいですね、そうやって言ってくれて。あのこの前のお話し会の時の服装をね載せました8時間くらいの冬眠、うん、それ睡眠やなそうインスタのそうキッズのねザラキッズっていうザラのキッズがあるんですけど、そうザラキッズのあのお洋服を買ったんだっていう感じで、そうみんなにねあの日すごい大人っぽいねチョコレートメランコリーの TikTok とか撮ってたやつなんですけど、そう大人っぽいねって言われてありがとうって言ってたんだけど、心の中でこれキッズなんだよなって思いながら、でもこれキッズが着るんだって思ってそうあれチョコレートメランコリーのセットアップなんですけど、スカートと上着上のジャケットみたいなあれキッズなんですよそうでもしかもキッズの中でも一番大きいキッズの次なんですよそうだから一番大きいキッズはもうちょっと大きくって、そうだから意外にみんな着れるんだよね。そうなんかキッズの中のめっちゃキッズもあるんですけど、そうでも結構なんか全然サイズ感あって、そうあんまりさその買おうってならないじゃないですか、普通の普通にあれしてたらさ、キッズは別にさこう見に行かないというかさ、まずでキッズが置いてある店舗もそんなに多くなくって、そうでなんかキッズをさ見に行こうってあんまさ人いないじゃないですか、だからね被らないですよ、まあ、別に被っても私いいんですけど、そうあんまり多分あれを着てる私の年代の子はいないと思うからそう普通にキッズの人がさキッズの子供を持ってないとさあんまキッズコーナーに行かないじゃないですか、別にコーナーがもう違うから、そうだからでも私は行きまして、そうなんかめっちゃピリッて言ってる、ね、なんかレジに持っていくときはしれっとなんか私があげるんじゃないですよプレゼントするんですよみたいななんかその顔して買えばいいですよっていうやつです、私じゃないですよみたいな、私が着るわけじゃないですよっていう、あでも試着したわ、あそう試着したんよ、そうなんか上はあのちっちゃい方、上はさしてその場で羽織れるじゃん試着室行かなくても、そうでもスカートは微妙だなみたいな、一番大きいサイズか一番大きいサイズのもう一個下のサイズかをめっちゃ迷っててスカート、そうで一応なんか試着してしたらあ一個ちっちゃいやつでいいやってなってそっちにしたんですけど、試着してたわ、じゃあバレるね、でもレジの確かにバレるね、まあでも何いいよ別にバレてもお客さんなんだからお客さんなんだからさいいじゃんあの子確かに試着したらバレるわ、でもその試着室にいらっしゃる店員さんにはバレるけどレジの店員さんにはバレないね、どういう会話やねん、っていうねっていうザラキッズの洋服ですって、でも可愛いでしょあれ、そうザラキッズめっちゃ可愛いんだよ、まあ、まずザラだから可愛いよねそりゃ
かね、なんか今のキッズは可愛いの着るなと思って。一番上14歳って書いてあった。ってことはそれよりも下、あ違う、11から12って書いてあった、私のやつ確か。11から12だから11歳から12歳でしょ、まあ、小6から中1 ぐらいかなが着るやつじゃない多分。うん、まあそんなこともあるさそんな時もあるさ。でもなんかキッズのとこにも確かなんか試着室があるんですけど、キッズじゃない方の試着室に行った、さすがに でもね、背の高い子とかいるじゃないですか、普通に小学生で、普通に小学校5、6年生とかの子だと私より背高い子とか全然女の子でも多分いるからね、全然別に。でしたね。全然いるから普通だよ。最近の子みんな背高い。最近の子なの？リンクあんちゃんの身長小3です。マジ？小 3？ すごいね。いいな。いいな。私でも結構ね、やっぱなんか思うんだよね。身長高かったらいいなって。なんかアイドルの時はいいじゃんって思われるけど、でもなんかやっぱアイドルの時も身長高い方がいいなって思ってきちゃった。小4の妹アンナの7センチくらいだから、マジ7センチも高いの？やば。いやーでもなんか、いや低いか高いかだったら、私はね、これは個人の考えによると思うけど、私は高い方がいいかな、高くなりたいなって思う。まあ高い子は低くなりたいって思ってると思うけど、低い子は高くなりたいって思うと思う。なんかアイドルのうちは低くていいのかなって、低いのもまあいっかって思ってたけど、やっぱアイドルのうちも高くなりたいなって思ってきた最近。そう、ないものねだりなんですよね。シェノビック。そうなんよ、イコライフがね、ありがたいことに結構みんな背が高いわけじゃないから、よかったよかったっていう。急に別に身長の話はいいんですよ昨日お話し会だったんだよね。今日月曜日か、今日月曜日だったの、もうわからない。月曜日か。カウントダウン TV で和田だやってたねって、あー見たかったな、見てない。和田だ和田だ、へいよーだだだだ、ブンブンブン。 TikTok ね、なんか TikTok どうしよう。なんか私まだいっぱいストックがね、あとね 1,2,3,4,5本5本ぐらい TikTok のストックが自分のあるんですけど、マジあんなばっか、なんなんあんなしか出てこんやんって、もうみんなが飽きちゃいそうだからちょっとなんか時間置いてなんか適当に載せていくわ15分経った。じゃあちょっと今日は終わりたいと思います。13位がスルメさん、12位が明太13、11位がテッチ、10位がトモ、9位がユージ、8位がセイタ、7位が畑、6位がユーシスさん、5位がゆかりん、4位がレグルスさん、3位がタカヒロンリー、2位がリッスン、1位がマツケンさんです。ありがとうございます短くてごめんな今日は。また明日、いや明日もちょっと短いかも明日も短いかも。1人目
ガイさん、2人目マオチ、マオチ、3人目スパイラーメンさんの3人がランダムです。それでは明日は夜配信します。はい、明日も夜配信します。それではじゃんけんします。せーの、チキン、じゃんけん、じゃんけん、グー。おやすみ、とボール弁当箱、おやすみなさい、バイバイ、さよなら。